なぜ追ってきたのだ、光の戦士よ。我が望みは戦いの終結、そう言ったはず。やはり因果を断ち切るには力が必要か。ならば私が立ちはだかる者を倒そう。それが人々の希望であった。我らを救え、祈るべき神がいないなら聖女にこそこの祈りを捧げよう。我が五体をよりしろに、かつ融和をもたらした聖女の魂を呼び寄ろそう。聖女シヴァよ、今こそ我が身に降りて全ての争いに氷結の静寂を。
聖女シヴァの力をもってしても人々の希望は乗り越えられぬというのか。光の戦士よ、聞いてほしい。イシュガルドの民とドラゴン族との果てなき戦い、この戦いはいつから続いているのか。イシュガルドの民の誰もがその因果を知らぬまま、夢幻のごとき戦いにその身を投じる。しかしこの戦いは凍てつく大地が見せる氷結の幻想などではない。あなたなら聞くことができる。あなたなら感じることができる。そしてあなたに考えてほしい。超える力を持っているのならあなたにもできるはず。あとはあなた自身で聞いて感じて考えて。超える力を持つ者への神の憑依。ラハブレアの思惑通りに動いていることが気に食わんが、しばらくは様子を見させてもらうさ。